制限よし。進行オーライ。何？なんだ？いや！もうダメだ。緊急ニュースです。先ほど9時20分ごろ、たくあん船にて脱線事故が発生しました。先頭車両が崖に衝突しているようで姿が見えません。現在警察が現場の検証を行っています。まさか乗ってないよね。お前たちのせいだろ。申し訳ございませんでした。どんなに謝って来られてもタクポイは戻ってこねえんだよ。お前たちがタクポイの命を奪ったんだよ。申し訳ございません。タクワン船脱線事故は86名の死者、200名以上の負傷者が出る大惨事となった。原因は運転士のスピードの出しすぎとのことで、多くの犠牲者、そしてその家族の傷が消えることはない。俺だけ幸せになっていいわけねえんだよ。お兄さん、俺はこれから笑える日が来るのかな。あいつはどんなに怖くて辛かったか。もし笑える日が来たとしても笑ってていいのかな。じゃあって聞いてみますか。は？深夜2時16分、潮川海域にお化け電車が参ります。お化け電車？何言ってんだよ、バカにしてんのか。まあまあ嘘だと思って言ってみてくださいよ。意味わかんねえよ、お化け電車なんて。お待ちしておりました。嘘だったら許さねえからな。そうだ、本当にこれって。はい、この電車はあの日脱線した電車です。あの事故で犠牲になった方で、まだこの世に未練がある方が乗っています。じゃあタクポエも乗ってんのか。かもしれませんね。タクポエ、ただ一つだけルールがございます。え？次の駅で必ず降りてください。降りなかったらどうなるんだよ。あなたも死んでしまいます。次の駅まで3分間、大切な方との最後の時間をお過ごしください。ああ、ここにいる人たち、みんなお化けなのか？なんだね。あ、なんでもないっす。こんなにたくさん。あ、タクポヨ。あれ、イガラシ、なんで乗ってんの？タクポヨ。この後脱線事故で、タクポヨは。これからイガラシのタンプレ買おうと思ってたの。え？ほら、財布欲しいって言ってたでしょ。そうだったのか。バカ、泣くの早いって。まだ買ってもないんだよ。そうだな。ウケる。あのさ、もし、タクポヨが死んだら俺生きていけねえわ。もしそうなったらさ、俺死んでいいかな。許さねえよ。イガラシはずっと生きててほしい。世界で一番幸せになってほしい。なんでだよ。当たり前だろ。イガラシはずっと幸せじゃなきゃ許さない。マジ殺す。タクポヨ。次は彦橋、彦橋でございます。俺、これからもずっと好きだからな。私も好きだよ。大好き。彦橋、彦橋到着です。じゃあ、またな。バイバーイ。ん？犠牲者の方のご家族ですか？ああ、はい。親父が乗ってたんです。そうですか。今僕芸人やってるんですけど、ずっと親父には反対されてたから会いづらくて。まさかこんなことになるなんて。こんなことになるなら芸人なんてなるんじゃなかった。親父の言う通りに働いてたら。では会って話してみますか。え、どうやって？お化け電車です。え、これがお化け電車？きっとお父様も乗っていますよ。マジっすか。ルールは一つだけ、次の駅で必ず降りてください。降りなければあなたも死んでしまいます。わかりました。それでは大切な方との最後の時間をお過ごしください。はい。親父いんのか？この子も。あ、親父。胸を、こんなとこで何やってんだ。いや、ちょっとね。親父こそ電車なんて珍しいね。まあ、ちょっと用があってな。それって。ああ、母ちゃんにイケイケ言われてな。仕方なくだぞ。嘘だろ。じゃあ親父は、俺のライブに行く途中で。面白くなかったら金返してもらうからな。なんでだよ、なんで行くんだよ。あんなに芸人はダメだって反対してただろ。そんなライブ行くんじゃねえよ。行くんじゃねえよ。バカ野郎、息子が本気で目指してる夢を応援しない親がどこにいる。そりゃ最初は止めるさ。でもそれをお前は押し切った。そして芸人になったんだろ。親父、売れて母ちゃんと父ちゃんを楽させてくれよ。彦橋到着です。たまには家へ帰ってこいよ。すき焼き用意して待っとるわ。いかがでしたか？僕絶対売れます。ああ。
がとうございます。お兄ちゃんちょっといいか。え、あの時の兄ちゃんか。何がですか。この前の脱線事故の電車に乗ってただろ。はい。あれは本当に恐ろしかった。ってことはおじさんも中に。そうだ、今もはっきり覚えている。僕はなんで助かったんですか。もしかしておじさんが。違う、優しい女子高生がな、お前を助けたんだ。聞こえますか。もう大丈夫ですよ。そこの姉ちゃんを先に。私より奥の男の子を助けてあげてください。わかりました。その方も無事なんですよね。会わせてください。そんな。じゃあ会ってきませんか。お化け電車へご案内します。お化け電車ってあの噂の。それでは必ず次の駅で降りてください。降りなければあなたも死んでしまいます。わかりました。それでは大切な方との最後の時間をお過ごしください。本当にお化け電車があったなんて。あれ、ジュン君。嘘だろ。幼馴染のかすみ先輩、まさか俺を助けてくれたのって。学校この電車なの。あ、はい。一緒じゃん。俺のせいでかすみ先輩は。あ、私ね、来年から東京の航空学校に行くの。パイロットになってたくさんの人を世界中に連れて行きたいの。そうなったらジュン君も乗ってね。かすみ先輩。どうしたの。僕ずっとかすみ先輩のことが大好きでした。ありがとう。私も好きだったよ。まもなく彦橋です。小さい頃からずっと好きだった。でも幼馴染の関係壊したくなくて。じゃあ東京で待ってるね。はい。彦橋到着です。いかがでしたか。僕パイロットになります。まただわ。はい。人殺しの家族め、くたばれ。はい、出てきてください。旦那さんはどんな人だったんですか。もう耐えられない。これで何もかも終わる。死んじゃダメです。止めないでください。私の何も知らないくせに。先輩の奥さんですよね。本当に大変でしたね。私なんて生きてちゃダメなんです。そんなことない。奥さんが悪いわけないじゃないですか。奥さんに向けられるメディアや第三者の心ない言葉は許されないものです。僕もそうですし、奥さんの味方はたくさんいますよ。そもそもあの脱線事故は先輩は悪くないんです。スピードの出しすぎ、居眠り運転やら勝手な情報ばかりマスコミが流していますが、あの脱線事故は置き石が原因だったんです。じゃあ旦那は。何も悪くありません。おかしいと思ったんです。あんな真面目な人がスピード違反なんて。だから奥さんが悪いわけないんですよ。でもすぐに世間は分かってくれないと思います。まだこの苦しい生活が続くと思うと、死んでしまった方が楽なんじゃないかなって思って。そんなことない。生きていたら必ずまた光が差します。だから引き続けてください。もしかして。お姉さんね、このお化け電車は最後になります。ルールは分かりますね。必ず次の駅で降りる。大切な方との最後の時間をお過ごしください。はい。 The end of the world。あなた。時刻、オレ。この後あの事故が。あなた。なんだよ。もしこの輪が生まれたらなんて名前にする。気が早いな。男の子だったら。男だったら宗介かな。宗介いいね。次は彦橋です。ね、このまま乗っててもいいかな。ダメだ。次で降りてくれ。頼むから降りてくれ。もしかしてあなた。彦橋到着です。ご苦労様でした。お化け電車に乗っていた人は全員脱線事故に遭うことを知っています。その上で絶対に言わないようにしていたんです。震えながら、大切な人の前だから。人間は生きているだけで素晴らしく美しい。人は大切な人を失ってから気づくことがある。自分は二度と戻らない美しい日々にいたんだと。